古代の福岡を歩くシーズン2。遥かな昔、海の道から、そして陸路を通じて福岡には様々な文化が入ってきました。その足跡を訪ねる古代の福岡を歩くシーズン2。この番組は宗像市、福津市の企画協賛、福岡県商工会連合会、餃子の山八、道の駅宗像の提供でお送りいたします。今夜は先週の続きで、神宮皇后と大変関係の深い神社、粕屋郡海町の海八幡宮を伊藤義和宮司の案内で歩きます。先週は神宮皇后が応神天皇を出産の際、産着をかけたといわれる絹掛けの森という樹齢2000年を超える御神木まで歩きました。その左側、一段低くなっているところから水の音が聞こえてきました。あ、ちょうど裏の方、裏手になるんですけども、はいはい、右側を見ますと産湯の水と。産湯の水、はいはい、神宮皇后さんのお子、応神天皇様がお生まれになった時に、はい、その産湯を使いますよね、はい、その水に使われたと伝えられておる井戸でございます、はい、今なおコンコンと湧き出てる、はい、湧き出ております。そうですね、1メーターぐらいの高さのところに井戸水がコンコンと湧き出ている部分がありまして、うん、その上を、まあ、大きな屋根、4、5メーターぐらいの横、4、5メーターぐらいの屋根が覆っているというような感じで、その下に、まあ、締めの縄からってありますね、はい、そうですね、この上屋が明和4年っていうからもう結構古いもんですよね、江戸時代か。これ上屋って言うんですか。そうですね、大切に思われてたんじゃないですかね。これは湧き出てるんですか。今は残念ながら高度成長期にこの地の下に炭鉱が走ったもんで、もうボーリングっていうか、そういうふうなことをしております。ああ、そうですか。まあポンプアップっていう、実際はちゃんと地下水なんですけど、もう今強制的にっていうか組み上げてるような形でございます。昔はコンコンと湧き出てたんでしょうけど、まあ湧水量がだいぶ少なくなったっていうことですよね。それでも今でも飲料は適になっております。あ、そうです。定期的に水質検査しておりますけど、昔の方がもっと美味しかったみたいですよ。あ、そうですか。今よりは50センチ四方ぐらいのところ切ってあって、そこに水がコンコンと湧き出てるという感じですね。これを産湯の水と。産湯の水、はい、はい、申しますが、この石碑、はい、産湯の水って書いてありますが、はい、これどなたと思います。産湯の水なかなか達筆じゃないですか。達筆ですね、これは福岡で初めて総理大臣になったかな、広田幸喜さん。あ、広田幸喜さんの。こちらが一説には15歳くらいの時に、書かれた書であると。そうです、うますぎますね。総理大臣になる人はやっぱちょっと違うんですね。あ、そう言われております。産湯の水というふうに書いてますけど、産湯、はい、を使われた水ですよね。後ろの方がものすごい木肌が広がっておりますけども、でそういうことで私どもの神社は今安産と育児の神様ということですから、その産湯の水の向こうには私どもの保育園があると。ああ、そうですか。現在99名お子さんをお預かりしておりまして、16人の先生で、まあ見せていただいておるというようなことでございます、はい、そしてこの絹掛けの森を抜けますと、すぐ右手に
小さな祠が出てくると思うんですが、はい、小さな鳥居とですね、あ、小さな、はい、本当ですね、鳥居が可愛い鳥居でしょ、2メーターあるかないかという、うん、そして変額が湯の肩神社と、はい、読みますけども、こちらは湯の肩さん、まあ産湯の肩ですね、はい、だから神女さん、あ、はい、今でいうところの助産師さんの、あー、まあ、ルーツっていうか、なるほど、そういう方がお祭りされた、まあ、あの唯一のお宮と言われております。珍しいですね、珍しいですね、湯の方さんっていうのは、そうですか、はい、まあ、小さいお社ですけどね、だから小さい、鳥居にはほら三馬組合、あ、本当だ、ご奉納が粕屋郡の三馬会員、こちらが奉納された、もう昭和14年ですよね。あ、三馬会という方がご奉納されたんですか。昔は三馬さんって言いましたけど、今は助産師さん。あ、で12月14日はその助産師さんがここに1年に一遍参って、お祭りをしております。助産師祭ということでですね、あ、そうですか、もうそのルーツの霊を慰めて、はい、でまた一生懸命働こうというようなことで、そして左右に小安の石という、うん、ね、これ小安の石でいいんですか。あ、いくつくらいあるか数が分かんないんですけどすごい数ですね。例えばこういうのは、無事安産いたしましたっていう、今は安産御礼の石、もともとはですね、このくらいの石を懐に入れて安産の沈めとして、だから糸島のあたりは鎮海石、八幡宮ってあったですね、はい、それがルーツと言われてるんです。安産の沈め、要するにもう産気づいて、もうちょっと我慢しなきゃいけないと、ここまで来るのにですね、はい、ったらこれで、まあ、要するに体を冷やしてっていうか、あ、うん、石でもってですね、はい、ちょっと待てと、いうことで、懐に抱いたって言われておりますけども、現在はその信仰が少しずつ様変わりしておりまして、拳台のものを持ってきて自分の赤ちゃんの名前を書いて無事安産いたしましたということで、持ってくると。妊婦さんはお祓いを受けた後、その清らかな手で何か一つ持って帰って、この方の安産にあやかろうということで、お家にずっと大切に置いておくわけですね。今度は無事生まれた暁には新しい石をどっか取ってきて、自分家の お子さんの名前を書いて、持って帰った分と自分家の分と都合2つになりますから、お宮参りの時に一緒にお祓いをした後で2つ納める。だから一つ持って帰って二つ持ってくるから、どんどん増えるといったようなこと。で、拳代が多いのは、基本的には小さく産んで大きく育てろっていう、その、まあよく言われますけ ど、そういうことが多いんじゃないかなと思います。そうですか、初めから大物っていうのはなかなかないですね面白いですよね。そういえば小石というか、それが多いですね。そうですね、もともとは懐石だったんですね。おやすの石、はい、安産沈めですね、はい、で御本殿が殿と備えておりますけれども、柱の数が5つある。これが、なんていうか 1,2,3,4,5 5軒舎ですね。あ、5軒舎、はい、で、5軒舎作りとしてはもやが入ってるから入りもや作りっていうやつですね。で、この吹き方が苔、ごめんなさい、ひわだぶき、ヒノキもしくは杉の皮で吹いた、お屋根、はい、もうだいぶ傷んでおりますけども、この平成30年に、後ほど紹介しますが、正午宮の記念大祭に当たりますので、はい、その時にきれいにしようかと、今計画をしている最中です。そうですね、はい、でこちらがですね、一説には唐石って言われてる。ああ、要するに国産の石じゃない、あ、この近くじゃ取れない石、
もしかしたら碇石とかですね、その神宮皇后の朝鮮出兵、そちらに、ゆかりのある石じゃなかろうかなと言われております。あ、そうですか、はいはい。長さが 2メーターぐらいですか。2メーター足らずですね。何キロくらいあるんでしょうね。そして、幅が40センチぐらいの、石ですけど、結構大きな石ですね。いろんな言い伝えがありますけども、こうやって祀られてるっていうことはやっぱ大切に思われてたんでしょうね、昔の人、代々の人が。境内を歩きますと、至る所に神宮皇后関連のものが出てきます。絹掛けの森から小安の石、産湯の水、そして碇石とあります。そして本殿の裏の方に現れた神社は聖母宮です。聖母宮と書いて聖母宮といい、神宮皇后を祀ったお宮です。一番最後に出てきましたのが聖母宮、はい、大きいです。大きいですね。三元社の流れ作り、これはお末社というか拙者としては大きな部類です。大きいですね。ちょっとした田舎の御本殿くらいの、あそのくらいの大きさです。そうですね。こちらが宝永3年の建物、西暦にして1706年くらいに建てられたものと伝わっておりまして、結構古い建物です。古いですね。この中にはご神体として神宮皇后さんの像、神宮皇后像、ご神像が奉安されておりまして。そうですか。まあ脱滑間質像って言うんです。難しいですね。まあ早い話がですね、木で作った骨組みがあって、はい、それに、漆と布でペタペタと肉をつけて、はい、人間の形にしたと、人の形にしていったと、うん、まあ、今でいうとこのハリボテみたいな、ああいう作り方の技法を脱滑間質像、そうやって作った像がある。そうです。で座像でございまして、座っておる。で座って、もう高さが150センチっていうから結構大きいですよね。もしかしたら原寸大の人間よりも少し大きめに作られているというのが法案をされておりまして、でその隣には3つあるじゃないですか、はい、そのお隣には随神さんがお守りしているというような、中の形状になっております。これが御開帳するのが25年に一度しか開かないと。本当ですか。で今度が平成30年がその30年になるから、 あと2年後ですね。2年後には25年ぶりにその姿が拝することができるといったようなことでございます。そうですか。とっても珍しい像です。国内唯一だそうです。あ、そうですか、はい、他に類を見ない。ちょっとあと2年、待ち遠しい。楽しみでしょう。そしてさらにぐるりと本殿を回りますと、もう一つの大きな木が見えてきました。ゆふたの森と言います。神宮皇后が使った産湯にこう蓋をしてる。そうですね。その蓋の部分ですかね。そういう感じで、遠くから見たら分かるんですけども、ベタッと両側に枝を張ったような、蓋をしたような形状なんですね。あ、枝がすごいですね。枝ぶりがとっても、先ほどの絹掛けの森が男性的と申しますならば、こっちはとっても女性的な雰囲気がある。なるほど、言われております。いい感じでしょ。そしてその根元を保護するために、軽化木でこうぐるっと、木の化石ですよね。本当だ。これが海の炭鉱の時に、掘ったら出てきたと。で炭鉱主の方々が、まあ、あの柵の代わりにこうやって養生をするために。あ、そうですか。置いてくれたというような、まあなんていうか結界ですね、言うなれば。そして今度は本殿の裏に引き返しました。裏には小さな綺麗な海川が流れています。幅4メートルほどの橋がかかっています。
これが、まあ、あの小安橋って、小安橋ですかネーミングをされておりますが、こう川が流れてるんですね。そうです、海川ですね。海川、川が流れてるところに橋が作ってありまして、その橋が階段状になってますから、それを、うん、渡るというですね。小安橋、ちゃんと通学路の、あ、通学路になってるんですかなってるんでしょうね、いるっていうことは。海川を渡ってるところです。この川のなんか澄んだ川ですね。綺麗な川ですね。これをまっすぐ登っていきますと、それこそ小池越えなんですよね。あ、そうなんですか、はい、あ、小池越えが飯塚にその通ずる、応神天皇を小池に入れて、はいはいはい、越えたと言われる小池越えにつながりますね、はい。昔はこれが道だったんでしょうね、川沿いの道が。あ、今はこのなんていうか、道が通っておりますが、その昔は勝田線っていう、あ、鉄道が通っておりました。勝田線って呼ばれる前は三宮線、海八幡宮の三宮線、お参りする宮、その三宮で、三宮、はい、へえ、八幡三宮線って呼ばれてた時代もあったみたいです。海川を越えて、県道を越えて、はい、そして、登ってきたの、まだ階段が、まだもうちょっとあります海八幡宮という見学がありますが、その鳥居を今から渡ってさらに階段を登っていくという、はい、ちょっときついですよ。でもそんなに標高は上がってない。あ、そうですね50メートルくらい、50メートルあるからな、うん、そのくらい。今は社殿がありますけど、はい、昔はなかったって言われてます。あ、そうなんですか、はい、あら、ただし、柱が、はい、でその柱を、まあ、復活させまして、はい、柱があった場所に行ってみれば分かりますけど、こんな感じで立っとった。あはは、応神殿の長浦。ああ、右手に、4,5 メーターくらいの柱がありまして、それに応神殿の絵長浦というふうに書いてます。この一帯が御神苑なんですね。あーはー。でお誕生の際にその絵名、はい、先ほど申しましたが、それを箱に入れて納めたと、はい、だから古くからここは絵長浦というようなことで呼ばれておった。大きな木があって、柱があったというようなことが言われております。じゃあここに絵名を入れて祀ってあった、うん、あったのが、ちょうど崖になっておりますよね、はいはい、上から見たら、だから崖崩れか大雨の時にその箱がどんぶらこどんぶらこと、はい、コロコロっと転げて、下の川までたどり着いた。海川まで、はい、はい、だ今度は川の流れに乗って、この川の下流は箱崎なんですね、今でいうところの。はははは、箱崎で、例えば、はい、松の根元に流れ着いて堆積して、はい、今でいうところのその箱松の箱は恵那箱の箱で、松の根元に箱があったということで箱松っていう説もあります。ああ、そうですか、はい。でも箱崎さんからすると、どなたかがその松の根元に恵那箱を納めたと、ああなるほど。だからどっちを取るかあれ あれですけど、あながち嘘でもな ないような話ですよねと。あ、ここから見ると海八幡の御神木が一つの森みたいになってますね、なってますね、それとちょっとした高台になってますからね、うん、ここが、海町が全部見渡せるといったようなことで、とってもそうですね、眺めがいいスポットになって、ここから海町全体が見えるような感じがしますね、うん。実は先ほど、高照寺古墳に行かれたと、はい、おっしゃいましたが、ここも古墳なんですね。あ、そうですか、うん、神霊って
神様の領域の領がある、はい、神領古墳っていう古墳がやっぱ出てます。あ、そうですか。はい、恵那ヶ浦に立ってみますと海町全体が見渡せるような見晴らしのいい場所でした。海八幡宮の伊藤義和宮司に海八幡宮を案内していただきました。RKB ラジオの鬼橋美智子です。日本と東アジアとをつなぐ海の道に浮かぶ沖ノ島。古代この島の神に捧げられた数々の品々は約8万点に上り、現在その全てが国宝に指定されています。私は神宿る島宗像沖ノ島と関連遺産群の世界遺産登録を応援しています。ではここで中島理恵リポーターです。こんばんは。 こんばんは。今日は海町のとっておきのお正月行事をご紹介しようと思います。はい、しかも金運にまつわるお話です。金運ですか。はい、はい、海町って塩路山があるんですが、これ塩路山って1350年ほど前になりますね。日本最古の山城大野城の跡なわけなんですが、この塩路山の山頂に毘沙門堂、毘沙門天さんをお祭りしたお堂があります。はい、ここにその金運にまつわるお話があるんですね。へー。このお堂自体は江戸時代に一度燃えてしまって新しい祠が作られた、その頃からこのお話があるそうなんですね。海町立歴史民俗資料館館長の平野内浩二さんに教えてもらいました。当初はですね、正月の3日、おそらくこれ旧暦と思います、江戸時代だから旧暦の正月の3日にこれもうかなり暗いうち、もう日にちが変わったぐらいからですね、もうだんだんこう、もう真っ暗な中で山にですね、登ってあったんですよ。はい。そして、この、お堂の正面を全部開けてですね、で、そこに、お賽銭って言いますか、お賽銭を置くようなお盆があるんですね、大きな。で、この上にみんなお金を置くんですけど、ここの変わってるところが何かというと、この、極端な言い方をすると、前の年に私が50円借りて帰ると、次の年にお参りして100円返すんですよ。倍返し。そしてまた、50円がいいと思ったら50円借りて帰るんですね。そしたらまた次の年100円にして返すと。これのずっと繰り返しです。で、これを、することで、お金に不自由しないというようなですね、習わしがあると。なんですね。珍しいですね。はい、お借りしたお金の倍をお正月にまたお返しして、うん、次の年を持って帰、お借りして帰るという、うん、で実際に今も1月3日この毘沙門天参りというのが続いているということなんですね。かなりの数の方で賑わうんだそうですが、実際はどんな風なのか平野内館長に聞きました。で実際私たちでも正月の3日の日は明けてすぐはちょっと行ききらんけどですね、朝の6時とか5時半ぐらいに起きてですね、枕中を山を登ってですね、実際行ってます。それで家に帰ってきた頃はちょうど8時ぐらいに帰ってきてるとか。はい、そんなに海の人は3日といえば毘沙門さんに行くって感じなんですね。いや、みんなじゃないけど かなりの人は行きますね。ただしそんなに早くから行く人はごく限られた人だけで、明るくなって9時10時とかですね、そういう時間帯からは行かれてます。これ確認なんですけれども、お金をお借りするときはお盆の上に、はい、お金が山積みされてます。この中から自分の必要だと思う分をお借りして、自分で選んでですね、はい、で持って帰って、はあ、翌年また戻す、うん、ですから常にお盆の上には誰かが戻したお金がありますから、なくなることはないわけですよね。塩路山って登っていくのって結構大変です。そうなんですよ。下から登っていくと標高が、ね、410メートルなんで、かなり、そこそこな山登りになると思いますが、車でこのお堂から30分ほどのところの県民の森という駐車場があります。ここまでは車で行けますので、残り30分は歩けば大丈夫かなと。早く行っちゃうと、ね、暗いので足元注意ですけれども、日が登っていくと十分行けると思います。でこの塩路山なんですけど、もともとはその日本最古の山城大野城なわけです。
で、こういう史跡を見るという楽しみもあるわけなんですが、とにかくね、館長と話してましたら大きすぎるんで、パッと見てもよくわかんないんですね。ええ、そうなんですか。一周だいたい7、8キロあるわけですよ。ああ、そんなに。土塁が出てるところとか、石垣が残ってるところは見て、あ、なるほどと思えるんですが、遊歩道かなとは思って歩いてたら、それが、まあ、大野城跡だったりするわけなので、まあ、詳しいお話なんかは間違いあるイベントでぜひですねガイドを受けながら行くのがいいようですが、こんな風なものの見方もできるんだと教えてくれました。これは江戸時代に作られる石仏なんですけどね、完成とかそのあたりの頃に作られるですね、石仏が全部で33体あるんですよ。その33体の石仏をずっと見て回るっていうのもですね、ここの塩路山の楽しみ方ですかね。それで先ほどから言うように、その土塁上を歩いてですね、自分が土塁を歩いてるんだという感覚は分からないと思いますけど、歩いて、その道を歩いてたらですね、南蛮ってこう書いたですね、石仏がこう、近いところは何十メートルかでありますし、離れてるときは何百メートルとかこう離れてますけど、そういうのが点々とこの道沿いにありますので、いいでしょう。お、石仏があるんですね、随所に。そうなんですよ。だから元は山城だったんですが、城の機能が薄れていくとこのお山は信仰のお山になっていくわけです。そういうところをかみしめながら海町の塩路山ぜひ出かけてください。リポーター中島理恵さんでした。ここで番組からのお知らせです。ホームページのご案内です。これまでの放送内容と番組を1回目からじっくり楽しむことができます。 RKB ラジオのホームページの番組表を開いて、古代の福岡を歩くシーズン2をクリックしてください。この番組は宗像市福津市の企画協賛、福岡県商工会連合会、餃子の山八、道の駅宗像の提供でお送りいたしました。ご案内は坂田修大でした。ねえねえ、太宰って知ってる？太宰？あ、太宰治のこと？その太宰じゃなくて。わかった。じゃあ、太宰府天満宮のこと？その太宰でもなくて。それ以外に太宰なんて聞いたことないし。もう、福岡吉本芸人で一番の注目株の太宰だよ。ビジも最高、ネタも面白い。気になる。太宰の危ないトゥナイト。聞かないと、そう、ご飯。お